夏の猛暑、エアコン選び、間違ってませんか？冷えすぎ、冷えない、電気代高騰。その原因は熱負荷です。今日、最適なエアコン選びの数学的秘密を解明します。畳数や馬力だけでは不正確。窓、断熱、日当たり、家電、人数、すべてが熱に影響します。部屋の熱負荷を計算し、適切な冷房能力のエアコンを選ぶ。この賢い選択で、快適で省エネな夏を手に入れましょう。もう電気代の心配はいりません。最高の夏を。